だからそんなにミスしたところでそこまで距離がすごいロスにならないっていうか。おお、オッケーオッケー。めっちゃダフったんですけど。ダフってるけど、やっぱユーティリティやから。でかい。よいしょ。皆さんこんにちは。こんにちは。こんにちは。マイゴルフでは、トーナメントプロならではのメンタルを取り入れたレッスン動画を中心に様々なゴルフ動画をアップしてまいりますので、よろしければ高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。それでは今回も始めましょう。アボアボ。アボアボ。アボ。ナイスバーディー。ありがとうございます。やってくれたね。いつもがここもうバッカーがいったら。急にどうした？まっすぐ？まっすぐ。左目の方がいいかも。まあ、左バンカー、右端ぐらいか。あれ全然多分超えるから。いやー、まっすぐ。うん、オッケーオッケーオッケー。あそこはね、多分突き抜けた。はい。どうしよう。これ、だだっ広いコース、ちゃんと狙わなあかんやろ。左見えない。いいからフェード。ええ。あざす。羨ましい。飛んでる。っぽいな。これがでも一応持ち玉？いや全然持ち玉じゃないです。あ、そうね。持ち玉もうちょい右出る。もうちょい右出ます。出てるかな？出るか。クラブ行けます。行きます。前下がりでふわふわの砂質のバンカーってどうやって打ったらいいですか？アイアンで通る？いや、アイアンやと逆に刺さった時、ふわふわなんですよ。刺さった時に飛ばへんから、逆にユーティリティとかちょっと玉上がるやつとかで、これやったらちょっとダフってもう滑んねんよ。だからそんなにミスしたところでそこまで距離がすごいロスにならないっていうか、逆にこうアイアンやとこう刃が刺さっていくやんか。だから極端に飛ばなかったりするから、はい、ユーティリティとかでいいんだろうかな。普通に打ったら、うん、でしっかり振り切るだけ、まあ、ダフっても飛ぶようにしっかり振り切るみたいなのが大事かな。あとはまあ下半身にゴシッとして埋まってるんですよね。せやな、ちょっと埋まってる。だからまあちょっと砂取ってもいいかなって感じ。うつるかまあ鋭角に入れてきて、結構そのカット目に打つか。どっちかやな。おお、オッケーオッケー。ナイスナイスナイス。完璧。ナイス。224。20で。あれ、今話題の？今話題の。でかい。これ飛んだな。待って待って。あ、でも。あれ。止まって。いいか。あ、当たってしまった。ナイスナイス。やっぱり打てないカット。絶好のチャンスです。ミハル完璧やったね。バンカー完璧やった。完璧でした。うん。だからあれもちょっとめっちゃダフったんですけど。ダフってるけど、やっぱユーティリティやから距離のロス少ないっていうか。あれアイアンやったら多分もっと飛んでないと思う。そうですよね。うん。さあ209ヤード4番や。いい球でいこうか。球は言おうと好きじゃない。今日はちょっとバーディー取るのがそうですね。まあでも上から入れるかダメですね。下手っすね。ちょっと今日わかんな。どうしたんだろう。波乗り115。
結果的に言うとこやった。てか、打ったらあかんかったな。これ以上行ったら。さあ、何番ですか ?9 番で行きます。9番。9番で普段どんくらいなの ?120 ぐらいなんですけど。120。オッケー。でもピン手前やし。なるほど。ちょっと加減した感じ。なんかね、例えば今のとことかだったら、うん、今ちょっと例えば筋肉痛であんま触れない、うん、でギリギリ頑張ったら届くけど、うん、でも結構自分頑張らないといけない時とかあって、はい、番手上げてライン出すか、うん、そのクラブで打ちますか。ああ、でもその体のコンディション悪いんやったら、バンって上げて打った方がいいかも。打った方がいいかもしれない。うん、まあ、これやったら、まあ、ピン手前じゃないですか。うん、まあ、センターとかにしてる場合だったら。そうやね。うん、だからマネジメント的には、こっちの方が。手前でもいいなと思ったんですよ。うん、それやったら全然いいと思う。だから今のは全然正解だと思う。うん。振られへん時はやっぱバンって上げますか。うん。バンって上げて、やっぱコントロールできる範囲内で、しっかり振れた方が、多分ストレスも多分なくなると思うね、そっちの方が。ああ、届いてへんとなるよ、ね。そうそうそう、なんか、うわ、振られへんかったとか、うわ、ちょっと足りてへんとか。うん、そのストレスを多分、次のショットにつなげちゃうから、うん、それは上げた方がいいんちゃうかなとは思うけどね。なるほど。ただまあ、でもこれ、このピンやったら、すごいここからでもチャンスやし、ね、はい。いいんじゃない。はい。もう奥行っちゃうよね。そうですね。こっちの方がいいから。うん、ね、うん。今60度。60度でちょっと右目に置いて行ったんですか。いや、もう結構左向いとって。へぇ。結構切り気味で。足使ったろうって感じですか。そんなことない。いや、でもね、ライがちょっと左足下がりやって、そのボールのライが。だから、ちょっと上からカット目に入れないとなぁと思って。どない。いいよ。おー、ナイスタッチ。あざー。おい、おい。むずかったよね、今の。難しかったですね。どっちに曲がるか聞こうかなと思ったけど。連続バージョン。いい。ステイク。ナイスタッチ。ナイスタッチ。パターンが上手いって言うよな。やっぱ、あんな距離お先できんねんもんね。パターンも見てるか。あんな距離お先したら、そっち2分の1で外れるか。俺もこのパターン外れるか。いや、まあ、これでみんなやっぱり。これは勝負どころや。これ、合わせ。上りか。くしゃみ我慢してくれた。くしゃみ我慢してくれた。さあ、ボンちゃん頼んで。いやー言えたいな。ナイスバーディー。ナイス。連続やん。うわっ、来た来たよ。トーナメントリーだ。こんなことないよ。うわー、もうここで取られんかったら一生取られんな。悔しいな、ほんま下手やったな、今のセカンド。いらないな、あかんときあかん。YouTube の時いつもあかんな。なんでそんなあかんくなって。いや、こっからいいよ。こっからが本番よ。はい。オンちゃんナイスバーディー。おはようございます。
こんなことないぞ。練習があるとしたら。ほんまやね。うわ、狭っ。奥のあの広いぐらいまでが、あ、300あるの？フェアウェイ右端の向こうの、うん、あの林で300ぐらい。そうだ。ドラガヤ、広いか。何やかんやな。キーハタ狙い。ちょっと右行ってもいいかな、最悪。はい。おぉ、珍しくストレート打ってんの。飛んでんな、てか今日。でも安全や。右ラフにあるわ。ああ、ここなんかすごいな。姿が変わったの。ゴンちゃんが。ゴンちゃんが波乗ってます。やばいです。止めない。いや、止めんでいいけど。止めんといてくれる？全然止めんでいい。撮影止まるから。うんで、ちょっと右目かな。うきょー、うまそう。オーライ、めっちゃ響いたわ。結果オーライ。結果オーライ。わー、めばい。当たり悪い。当たり悪い。もう一回も当たってないですよ、今日。そうなんや。わかんない。あかんらしいです。あかんなんですよ。トントンなの。喉が痛いんです。トントンなの。で、いいってピンばっかりとんの。結果的にいいとこっすね。なんか二段グリーンっぽいな。こっちなーって。いや、あれ奥やな。あと50ぐらいっていうのがいいですよね。43やけど、ピンまでは。あ、ピンまで？うん。何番で行くよって。7番アイアンで行きます。7番アイアン。7番ニャンニャン。おぉ。おぉ。短いな、今日ちょっと控えめですね。今日ちょっとあれですね。調子が悪いんですよ、マジで。あ、でも触れてない感はあれな。触れてないですよね、うん、全然。ピンが2段グリーンの奥で、グリーンが右傾斜してるんで、グリーン真ん中に狙って、はい、120ヤードなんで、ピッチングで、ちょっと軽め。つま先上がりで振りすぎたら左にすごい巻いてくるんで、あんまりフォロー出さず。今。あー、巻いてきた。さっき手で耐えた。ちょっと左こぼれました。来た。86でございます。今度は乗せるか？目標だいぶ低い。バーディー取るぐらい。ほぼ降るやん。奥でもええやん。お、いっちゃう。やっと乗った。やっと乗った。やっと。やっと乗った。やっと乗った。嬉しい。乗ってない。80ヤードあれっすか。これまた。なるほど、むずいな。むずいですね。さっきのあの、一番の。あ、俺な。無作熱の感じですけど。俺のよりむずない。むずいです。俺でもこう。なんかもう、そう。あったね。雰囲気出したらね。こっち食べるやろな。こっちとこっち行くやろ。あんまりライが良くないんですよ。うまっ。うおー、ナイス。ナイス、ナイス。あ、いい、待って。マイクするマイクせんって言ってた。僕はアプローチがとっても苦手なのでパターでいきます。アマチュアの味方。はい、よっ。でこうちょっとしかキャリー出せないときはこう緩みやすいんで、正直余計にミスしやすいんで、パターでいきます。はい、当たれよ、当たれよ。あった、あれ、あ、止まります。ありがとうございます。
でも見たな、ほんと。速さほぼ変わらんと思って、打ちます。入ったよ。よし。うまっ。入ったよ。よし。ナイスバーディー。もう結構長いですよこれ。アボ。アボアボ。ナイスです。アボアボ。ナイスです。飛んでた。逆にあれ入る今までの入らこれ入れたいな、入れちゃおうぜ。ナイス、うまナイス、うまめっちゃうまい、ね、やっぱこれじゃないとプロテスト通らない、うまいいや入れたね。やったね。やはり強かった。いやでも、登りやすい。さあ、ここ、展望よく。何あるも、行ってほしいな。ナイス！ナイスパー！このパー、すごいよ。ナイス！みんないいコホールでしたね、ここ。なんやね。ね、金いいですってもう。いや、金がいるの。金がいるんですよ。ね、ねえ、カメラマンさん。はい。金がいるんですよ。ありがとうございます。動画のご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。高評価とチャンネル登録、よろしくお願いします。お願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。バイバイ。